こんにちは、クリッカーツッキーです。まだまだ現役のサバンナ RX3、 時代を超えて愛されるリチウンドの勇士、ロータリー伝説の幕開けを飾った名車を現代風にいじる。コスモやファミリア、ルーチェなどに続くマツダのロータリーエンジン搭載乗用車として5車種目になったのが RX3 で知られるサバンナ。その輸入名からもわかるように、最後のロータリー搭載車となった RX8 やピュアスポーツの代名詞 RX7 などにとっては直系のご先祖モデルということになる存在。そして 12A エンジンを搭載した後期モデルがアコスカ R とデッドヒートを繰り広げ、50連勝を食い止めたなど多くの逸話を持つ名車だ。そんなサバンナをベースにしたチューニング&カスタムマシンは、実は海外にも多く存在するほどファン層の広い車種でもある。ここで紹介する2台のうち、フォードアの前期モデル、左のグリーンパールの車両は特にロータリー人気の高いオーストラリアでドラッグスタイルのショーカーとして製作されたもの。日本へと里帰りして公認車検を取得。トップフューエルレーシングで手直しとメンテナンスが行われ、オーナーの元へ届けられた。その内容はインテリアからエンジン、サスペンションまで走りと飾り両面でまさに隙なし、完璧な RX3 カスタムチューンドと呼べる完成度だ。コスモ用の 13BT をベースにサイドポート化されたエンジンには、ギャレットの大型タービン GT4294、 T51RT とほぼ同サイズを装着し、530馬力を発揮するモンスターっぷりだ。サスペンションもフォードの9インチナローデフを装備するなど、ドラッグコースに持ち込んでもかなりいい数値を叩き出せそうなスペックを誇る。一方の右側、ブルーの後期型2ドア GT は日本国内でチューニング&メンテナンスされ大切に維持されてきたものだ。方向性としては頭頂輪郭化や全国イールオーバーの車高調などサーキット色が強く感じられるストリート仕様。この車の注目点は 12A エンジンのまま 13B の吸気系を移植してパワー FC 制御していることだ。ちなみにこのサバンナがトップフューエルレーシングに入庫した理由は、エンジンを 13B ペリ仕様へと変更するためということだ。 12A のサイドポート仕様で見込めるパワーは約180馬力対して、 13B ペリ仕様で見込めるパワーが約300馬力弱、車重が 900kg 以下であることを考えると劇的に軽快なマシンに仕上がることだろう。サバンナ RX3 後期型2ドア GT、12A のサイドポート仕様をパワー FC でインジェクション制御。ただのクラシックチューンドではないネオ旧車的な作りとなっている。しかしこのエンジンは 13B ペリに相関される予定とのことだ。 12A エンジンにアダプターを介して 13BT のインマニオセット、トップフューエルレーシングの熊木さんによると、あまり多く使われた手法ではないという。パワーマネジメントはパワー FC による電子制御、変化信号などはデスビを加工し、日産用と思われるクランク角センサーが装着されている。フロントには FD3S 用のキャリパーを移植、また前後ともディスク&ゴア中されるなどしている。峠仕様かサーキット仕様として製作されたのかと思う要素の一つが、フロントまで入れられたロールケージ。ボディ剛性が求められるステージに向けて作られたのは間違いなさそう。リアサスペンションは頭頂アーム化された4リンクに、コイールオーバーの尻尾長、リーフリジットのオリジナルに比べ大きく性能が上がっていることが想像される。サバンナ RX3 前期型4ドア、コスモ用の 13BT をベースにサイドポート拡大加工されたロータリーエンジン、ブースト圧 1.3kg で530馬力を発揮、タービンはギャレットの GT4294 だ。競技のレギュレーションによるものか、マニュアル操作のトルクコンバーターミッションを装備。ベースミッションがジャコト製というのは珍しい。シフト後方の物体はコンピューターの調整用コマンダーツール。トランクルーム内には安全タンクなど燃料系パーツが整然とレイアウト。ナローデフ化にあたってはフロアを内側に詰めるようなインナーフェンダーの加工がされている。フォードの9インチデフ、ホーシングをナロー化して搭載。500馬力オーバーの出力をしっかりと受け止める作りになっている。マフラーはトップフューエルレーシングで点検の際に作り直したものだ。フルストレートながら大型のサブタイプを入れ、消音・高性能の両立を狙っている。
溶接の美しさなどは職人技だ。 HID ヘッドライトはもちろん、各部の灯火や室内の装飾など LED チューンも徹底。さすがショーカーとして作られただけある。オーディオをインストールしながら内装もフルカスタム。走って見せてどちらも行けるサバンナというわけだ。